12月になると火災のニュースが増え、特に高齢者の一人暮らしの方が被害に遭うケースが多く見られます。高齢者の方は就寝中や嗅覚の鈍化により火災に気づきにくいことが原因です。現在、消防法により既存住宅へも火災警報器の設置は義務付けられており、全国的にも8割の普及率となっています。特に高齢者の方には火災報知器とテレビドアホンの連動をお勧めします。火災報知器とテレビドアホンを連動させると、火災時に家の中で異常を知らせるだけでなく、玄関のドアホンから第三者に異常を伝えることが可能になります。これにより火災の初期段階での対応が可能となり、一人暮らしの方の安全性が大きく向上します。テレビドアホンは防犯だけでなく、防災にも役立つことをぜひ知っていただきたいと思います。